ぱいアニサキスがいる方だと自分でさばきましたって人が多いです。店でやられたやつじゃなくて自分で切って食いましたって人はその1匹じゃなくて相当10匹いたりとかする人とかいたりとか。それ過去にそんな方もいましたいました。自分でさばくのこんな怖いんだと思ってアニサキスに当たらないための予防法みたいなものってありますか？冷凍とかですかね。アニサキスって冷凍で死ぬものなんですか？そうですね。特に鮭とかは結構冷凍されてることが多いですよね。はいはい、サーモンとかいるって言われてるんですけども、はい、なかなかサーモンでアニサキスになったって人はあんま来ないですね。